じゃなく、そんな日が来るなんて、僕は知らずにいた。なんかしない立ち向かうだけ、まだ見ぬ未来に勝負に負けそうでも無理やりリラックス見通せる未来が、足を踏み出そう昨日は振り向かずに、変わらないものなんてないだろう、ドアを開けてみよう。はい、いらっしゃいます。キャサリン役の島田佳穂さんと対峙する毎日で、結構怒られたり、睨まれたりすることもあるんですけれども、物語の中で物語的にですね、僕と佳穂さんとの、まあ、離婚前夜ぶり、楽しみにしてください。本当に皆さんのもう、歌声が素晴らしくてですね、私はもう引っ張ってってもらっておりますが、必ずこんな作品があったんだって皆様に楽しんでいただける、ものにできるように頑張ってまいります。よろしくお願いします。脚本も良くて音楽も良くて、もうでもう本当に素敵な方々と一緒に、お届けできるのですごく光栄に思います。誰も死なないですし、最後は、ほっこり、幸せな気持ちになるミュージカルだと思いますので、1週間とこう東京では短い期間なんですけれども、たくさんの方に来ていただけたらなと思います。はい、おはようございます。結婚前夜のキャットを演じます新妻聖子です。新妻役だね。新妻役だね。はい、やっと名前にふさわしい役が来ました。どこのカメラを見たらいいんでしょうか。上演期間もですね、この新年度が始まる4月ということで、たまたま劇場で目にかかれるお客様にとっても、なんかこのミュージカルがね、いいきっかけとなっていい1年になればなと、本当に春らしい素敵なミュージカルになればいいなと思ってやっています。ぜひ見にいらしてください。よろしくお願いします。 I remember 二人で紡ぎ合う愛の物語。